フォルツァスタイル、フォルツァスタイル編集長の星子です。今日はですね、有楽町にやってきました。なぜやってきたかっていうと、このコロナ期間中に実はですね、これです、見てたのが燃えよドラゴン、僕が好きなやつですね、とこの傷だらけの天使、これは CD なんですけど、実はこれを見てたらちょっと気づいたことがあって、衣装提供しているのがなんと実はメンズビギなんです。ということで今日は今のメンズビギの動向どうなっているのかちょっと気になるんで、実際に聞きに行ってみたいと思います。もうちょっとこのまま行っちゃいますね。こんにちは。こんにちは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お待ちしてました。はい、メンズビギといえばいろいろ日本のやっぱりメンズファッションの歴史を作ってきたブランドだと感じてるんですね。はい、ありがとうございます。でそう考えるとメンズファッション、どのくらいでしたっけ、73年、4年かですね。僕47なんで、47年、もう50年ぐらいってことですよ ね。日本 そのメンズファッションをずっと作り上げてきたブランドじゃないですか。はい、やっぱり最初の当初からディレクターの方がやっぱりすごい方が多いじゃないですか。はい、竹先生はじめ斉藤さんとか、斉藤さんですね、坂田さんもそうですね。ってなるとやっぱりそうそうたる方がいらっしゃるので、はい、今どうなってるのかなっていうのをちょっと知りたいなと思って、はい、今はどういう感じですか。今は、はい、まあ、コンセプト的には、はい、30代40代の自分のこう価値観を持った、男性に、はい、素材とか、デザインとか、はい、まあ、シルエットを、それでこう着心地が良くて、まあ、ちょっとしたラグジュアリー感を感じさせるような、はい、まあ、そんなスタイルを、はい、提案します。昔から そのコンセプトみたいなものっていうのは一応もちろんあってってことですよね。そうですね、はい、ちょっと不良のイメージとかもあったと思うんですよ。はい、その辺はどうなんですか。ツヤっぽい男のイメージが、はい、ずっと根幹にはあります。なるほど、はい、でもそうですよね、はい、ちょっとね、だって傷だらけの天使の証券さんとかもやっぱり男っぽさと、はい、なんかその少年の遊び心みたいなことと、うん、やっぱあと色気も当然ありましたもんね。はい、そうですね。それはやっぱりじゃあ今でも続いてるみたいな。はい、今でいうと俳優だと誰なんですか、そういうって。私は小芝さんをイメージしてた時期も本当にあったんですよ。いやいやいや、いや、もうやっぱセクシーなんで、まあ、男から見てもちょっとこう惹かれるイメージがありますね。いやいやいや、恐れ多くてそれはありますでもね、やっぱりそういう日本のファッションの男のかっこよさみたいなことをなんか追求されてきてると思うので、はい、だから今何を提案してるのかなっていうのが気になって、まあ、今日来ちゃったんですけど、はい、なんか今一番このメンズギーとしておすすめしてる、はい、例えばルックとか、はい、アイテムとかって何なんですか。今回ご紹介したいのが、はい、ここが、はい、デンハムとメンズビギのコラボラインなんですけど、デンハムジーンズのイメージがあるけど、そうですね、ジーンズを押してる、ジーンズを押してました。今一番じゃあ人気のモデルっていうのはどれになりますか。人気のモデルは、はい、デンハムのレーザーっていうシルエットなんですけど、レーザー、はい、はい、でちょっと見ていいですか。はい、まあ、程よいこうスリムフィットで、まあ、どなたにもお好みいただけるっていうような、で、まあ、裾も結構テーパードスリムですよね。そうですね、うん、細めになっているので、色落ち綺麗ですね、すごい。はい、ありがとうございます。まあ、このシルエットだと、はい、まあ、ジャケットとかにも合わせやすいですし、確かに。素材はこれは何ですか。素材は10オンスのストレッチデニムですね。結構伸びますね。伸びますね。どの辺がメンズビギーならでは、ここにねちょっとメンズビギーって、そうですね、はい、ダブルネームのカバーパッチになってるんですけど、はい、あと表から見えるここの部分が赤、はい、白、青っていうと、これがオランダの国旗をイメージしたトリコロールカラーになってます。なるほどね、はい、これ全部共通ですか。そうですね、全部共通です。これは全部今言ってたレーザーっていう、これとこれはレーザーなんですけど、これとこれがレーザー、はい、これとこれは、はい、スキンという、スキン、はい、一応象徴的なディティールとして、はい、この七角形のポケットがあるのとデーハムのね、そうですね、はいはいはい、とあとこの、ドロップヨークと言われる、ドロップヨーク、はい、
これもそうですか。そうですね。面白いな、これ変わってますね。変わってますね。いわゆる従来のデニムってこっちですもんね。はい。で、色はやっぱりブルー系なんですか。でも今入ってるのはそれは、これはブラックですね。あ、この下の段がブラック、はい、そうですね。下はブラック。色落ち、これは真っ黒。これ真っ黒で、あ、真っ黒だけどちょっと落ちてるんですね、はい、でもやっぱり推しとしてはこの辺。そうですね。デンハム、僕イタリアだと思ってたんですよね、ずっと。ああ、そうですか。なんかイメージが、はい、デンハムの社長と前ご飯食べたことがあって、あ、はい、ピッティでも出してますよね。あ、そうですね。なんかこれイタリアのブランドなのかなと思ってたらオランダだったんですよね。オランダですね。これコラボっていつからですか、デンハムと。2018年 の、はい、あのピッティに行った時に、あの2018年がちょうどデンハムが10周年だったんですよ、まあ、日本に戻ってきて、で、まあ、代官山の事務所に、はい、伺って、まあ、コラボレーションやりたいんですみたいな、まあ、結構お話が盛り上がって、もうその場でお引き受けいただいて、はい、あんまりでもデンハムってコラボって聞かない感じがするんですか。そうですね、あのデンハムのジーンズのコラボはメンズビギーだけなんですよ、はい、だけ、はい、じゃあ買えるのはここだけってことなんですね。そうですね。なるほど。ちなみに、はい、値段って、はい、いくらぐらいですか。これこれは3万円ですね。全部、はい、まあ、2万9千円から3万円と、はい、まあ、あと、まあ、3万3千円のものもあるんです、はい、あ、もっと高いかと思った。やっぱり 4,5 万結構当たり前かななんて思ってた、うん、じゃあ買いやすいですね。そうですね。なぜ今デニムなんですか。あのジーンズって言ってもあのこういう薄いものから、はい、あのまあ、濃いものまで、はい、あのまあ、いろんなルックにこう対応できる、まあ、商品なんで、うん、時代をでも一番映す鏡ですよね、ジーンズって。 その時代時代によって もちろん70年代 の、 その傷だらけの天使と父の時とかはちょっとフレアじゃないですか、そうですね。去年ぐらいからかな、なんかデニムもう一回やっぱりメンズファッションというか、あの世界的に注目されてますよね、はい、僕もこの 2,3 年で結構履くようになりましたね、また、うんうん、デニムのかっこよさってやっぱり男の基本じゃないですか、やっぱり。 そういうのっていうのは戻ったのかなっていう気がするんですよね。でもなんか時代のなんか気分、はい、ニーズっていうのもちゃんと合致して捉えてて勉強になりました。さいがさん的にじゃあ今年のおすすめ一番というとどれですか。と今回 の、はい、あのここ新しく展開している、はい、これもデンハムですか。はい、MA1 なんですけど。 MA1、はい、あ、言われてみると確かにジップですね。そうですね。もっとでもシンプルですよね。あ、そうですね。 MA1 より ね、 ね。でこれも、はい、あのニットニットです。袖もあの、まあ、全体的にもこうホールガーメントで作ってますので、はい、より立体的にできるように。なるほどね。このデンハムのこういうハサミの刺繍を入れさせてもらって、はい、まあ、これがあのメンズビギーのこう別注ポイントでもありまして、さりげなく、さりげなく、でこういうあのハサミの切り込みラインも、あ、なるほどね。ハサミで切ってるような感じってことなんですね。そうですね。これ色は、これはブラックです。黒、はい、のみ、ブラックのみ。あの、もう下着いいですね、はい。なんでこれ作ったんですか。デンハムジャパンの方と打ち合わせしてる時に、はい、ちょうどその方がこう着られてて、はい、あ、これですか、はい、元々でこれの元になったデザインですね。あ、言われて、で着させてもらったら、あの、わ、すごい軽くて、いいな、まあ、ちょっと家であの着たりとか、まあ、このまま普通に、まあ、どこにでも行けるような。確かに。リラックスっていうのがやっぱりキーワードですか。そうですね、やっぱり今は特に。このコロナ禍になってやっぱりその消費需要みたいなものがやっぱ変わりました。そうですね、あの着心地とか、リラックスさがこう求められてるっていう感じですね。そうですよね、はい、スーツの需要はどうですか。スーツの需要はやっぱり結構減りましたね。その反面あのオーダースーツの方もやってますので、メンズビギーのイメージってスーツもありますからね。そうですね、はい、やっぱりでもスーツか、まあ、ジーンズかっていうのは、まあ、象徴的ですよね、時代の。そうです。でもそのスーツは極端に言うとオーダーの方に行って、だから結局着るときに一番自分のいいときに着たい、いいものを
だからそういう時のためにオーダーをするっていうのが多分重要だと思うんですよ、うん、で普段はそのリモートだとか Zoom だとか増えてきて、家でいる時とかってやっぱりなんかリラックスしてる方がいいじゃないですか、はい、だからジーンズでストレッチで動きやすいっていうのが一つあると思うんですよ、うん、で上は T シャツが軸になってきて、パーカーでもいいし、これニットでもいいし、もちろんジャケットでもいいし、でも全部動きやすくてっていうのが多分時代性なのかなと思うんですけど、はい、やっぱりその辺もメンズビギも同じようなことを考えてるってことですよね。そうですね、うん、でもその中でも例えば色、ね、今日スタジャン着られてますけど、はい、これもね、M4 タイプのブルゾンですけど、はい、モノトーンじゃないですかやっぱり。そうですね、でその辺のやっぱり都会的な部分っていうのはやっぱり残してってことですよね、うん、そうですね、うん、ちょっとこうブラックな感じ、ワントーンで、はい、僕もそのスタイル好きですけど、もちろんですね、はい、そのモノトーンベースでなんかこういう風になんかリラックスで着やすいものを提案してるっていうのが、はい、なるほどねっていう風になんか感じましたね。今年のメンズビギ、まあ、今の2020の時代を捉えるとこんな感じなんじゃないかっていうのは、これまさにこれでも見たことないんでちょっといいかもしれません。これちなみに値段はこれ3万2000円です。あ、じゃあデニムとあんまり変わらないです、うん、そうですね、はい、わかりました、ありがとうございました。はい、ありがとうございます、はい、ということで、今の時代どう捉えてるかっていうこのメンズビギ、皆さんどういうふうにお感じになったでしょうか。ぜひですね、新しいデンハムとのコラボレーション、ここでしか買えないみたいなんで、デニム、それからこのおすすめのニットブルゾン、試してみてはいかがでしょうか。ありがとうございました。ありがとうございます。僕もこれ履いてみます。はい。はい。